あ、食料困ったらここで働かせるんだ。だから4としてあるのはここかここだから、まあ適当にここにしとこう。それ以外のアイテムって非常に多くありますね。これで全部なのかこれ以上あるのかよくわかんないですけど、加工品なんかもあるから多分おいおい、私も今わかんないですけど、おいおい話ができたらなと思います。で、トンカチは毎回プラス1ずつで30ターンで、ビレッジホールが完成と。だから目標は早めにビレッジホールをもう30ターンもかからずに、作り上げることが目標かな。よし、ひとまずはそういう意味では板をどんどんゲットしていくと。で、こいつで、なんだろう、いろいろ周辺地図をこう作り上げていくっていうのが目標かな。よし、これでファースト、自分の最初の入植コロニー、入植コロニーじゃない、コロニーが決まったよと。なんか入植者たちがこの、なんか神に対してなんかお祈りしていて、何について、誓うか、その神についてっていうので、なんかこう、初回ボーナスみたいなのがもらえるってことですね。この、クロス十字の、ポイントを全体的にプラス1上げるのか、さっき言った統治力だな、これ。ベルを上げるのか、いいね。食料上げるのか。食料だよな、多分。今はなんか余裕そうだけど、入植者増えると当然食料増えるから。うん、よし、これで増えたな。このびっくりマンがさっきのかな。よしよし。これ入れんのかな？あ、やっぱ入れないんだ。じゃあもうちょっとこれなぞってっていこうか。お、スイカだ。スイカの形してメロンって書いてありますね。まあ、ウォーターメロンでスイカなのか。この民族と仲良くなりたいな。早く。目の前で襲われたらおしまいなんだ。この民族と話を一回なんかちゃんとしてみたい。その時はここにある、スタートディプロマシー、外交ですね。ヌンカイ。ヌンカイさん。怒ってるよ。警戒時どころじゃなくて怒ってる。なんかトレードし、なんか話しませんか。戦争しませんかはやばいよな。何について話そうか。お、アレクサンダー・バロノフについて話す。どう思ってるかっていうこと聞くんでしょうね。これはさっき会ったロシアの人だ。あ、そういうことか。あいつは嫌いだって。ね、他にはこれオランダ人かな。おほ、多分さっきのオランダ人がいない方が世界は良くなるぞって、相当ヨーロッパ嫌いでしょうね。ってことで我々も嫌いなんでしょうね。お金は150円だよな。お金あげるってのはどうなんだろう。でもお金まだどう使うか分かんないしな。ちょっとこのターンではいいや。はい、これがヨーロッパスクリーンですね。今船が向こうに着いたんですね。数ターンで。で、ここに本来というか、ここにあのこうなんだろう、新大陸希望者がここに自発的に集まってくるんでしょうけど、っていうのは多分この移民バロメーターがこれ増えればいっぱい出てくるんだと思うんですけど、一人一人かな。で、それ以外は自分でカスタムで買ってお金を払って入植してもらうっていうやり方ですね。150円あるから1人ぐらい。よかった。さっきのヌンカイさんにお金あげなくて。さあ、誰を入植した方がいいかな。キャビンマスター。なんだろうな。エヴァンキ、イヴァンジリスト。イヴァンジリスト。でも、なんか見た感じ、宣教師っぽい。教会系の人の。これだね。トレインオイルクッカー。
オイルクッカーってなんだろう。どうしよう。わかんないけど、肉屋さんでも入食してもらおうか。こうやってね、一回一回こう入食のためにお金支払ってお願いすると次の候補が出てくると、あ、この人いない、エキスパートフィッシャーマンだから釣りの達人だ。次この人こう175ドル貯まったら、5ゴールド貯まったらね。で、物も買えるらしいんですけどね、多分お金いっぱい払わなきゃいけない。で、これで、あ、間違えちゃった、そうじゃなくて、これで自分の町を指定するんだ。で、これで終わり。これ、あ、さっきのオランダ人だ。なんだ、取引しようぜ。オープンボーダー、オープンボーダーか。うん、ちょっと断ったら怒られないか。怒られないだろうけど、ちょっとやめとこう。相手が何者かも分かんないのにいきなり国境をこうお互いオープンにするの嫌ですよね。よしよし、ちょっと早く、どっちがどっちだか、ちょっとこっち行こうかな。一旦しか行けないんだな。で、8玉あったんだよな。もうちょっと貯めるか。この建物を作るのが遅いな。あー、これで物価の変動もあんのか。イングランドの、なんだこれ、布っていうのかな。布の物価が、10ドルに下がった。10ゴールドに下がったってことでしょうね。よいしょ。これビーバー。事件の、いけないの。ここ誰の町だこれ。予想はこれ色分けされてるから多分これがロシアなんだよな。で、オレンジがあれなんだよな、オランダなんだよ。よし、12ぐらい溜まったから、そろそろこの開発をスピード早めよう。だからこのプリーチャーを、何でもやれるプリーチャーをここに置いとくと。そうするとトンカチを4つ作ります。ただし板毎回マイナス3減る、だから4回ぐらいできるよってことですね。カツカツ生活ですね。で、その間食事がいっぱい溜まるかな。はい、嬉しいことですね。お、まただ。この人ガツガツ来るな。ワールドマップを交換しようか。自分たちの知ってるワールドマップを交換する。これいいな。だってこっちが知ってるワールドマップってそんなないもんな。よし、いいよ。ありがとう、友達よ。よし。お、見えた。あ、お、結構得したかも。何これ、何これ、これはと、アクセス to ヨーロップ、アクセス to ヨーロップ、あ、いろんなとこであるのか。うん、これ何、あ、鉱物か、鉱山資源、コード、なんだろう。お、結構これいいな。に、なんだろうこれ、わかんない適当なこと言おうとしてた。ニシマスじゃないとか言おうとしちゃったけど、絵見ればこれ魚じゃないの、これ魚っぽいよね。で、コットンでしょこれ。ああ、ここ馬がいるよ。この領土いいな。やばいなこれ、三つどもえじゃなくても、ちょっと真ん中で挟まれてるの怖いな。いいや、これでここまで来なくてよくなったから。なんだこのヤッピーって。ヤッピー族みたいなのがいいのか？わかんないな。じゃあちょっとこう大回りしてって。あ、なんだこれ。
埋葬地。これ誰の名前も書いてないから、なんか特典がもらえそうだ。よしよし。ん？あれまだ？あ、平地だから、2スロットっていうか2マスいけるか。よしよし、どうだ？あ？これアタックされてる。